シェンロー氏、またお会いできるなんて光栄です。 お前が生まれる前に亡くなった方と、なんでお前が会っている？ロー氏は死んでなどいなかったのです。お前、あの時の小僧か。僕は忘れもしません、あなたのことを、竜の目のことを。次回のナルト疾風では、老人と竜の目。まだ忍びを続けておるのか。